わしは動く。末と戦う。父上、まことにございますか。こたびはわしより高本の方が末という男を見抜いておったようじゃ。末の世になっては毛利は力ずくで言うことを聞かされる。わしは戦うぞ。父上、失うべきものがどうとか。失っても構わぬ。59歳は守りがどうとか仰せ。取り消す。いいか、こたびは手伝い戦ではない。毛利が一人で立ち上がるための、毛利のための戦なのじゃ。勝てませぬぞ。わしはな、死を覚悟しておる。負けると分かっておっても立ち上がらねば、己が恥ずかしゅうてならぬ。皆で最善を尽くし、戦って勝利することにかけぬか。毛利高本、吉川元春、小早川高景、けぬか。毛利元就、59歳を前にして圧倒的な軍勢を誇る末軍に敢然と勝負を挑んだのです。